今日もみんなにそのペットボトルキャップを集めて、で、一緒にダンスペットボトルキャップという歌を、踊って一緒に歌いたいと思います、では今日は一緒に皆さんも踊ってくれるので、みんな真似して一緒に踊りましょう。今日はリオンちゃんと一緒に歌います。カナダでただいま留学しているリオンです。それなので英語が喋れます。この歌を英語でみごとちゃんと歌って、安城の海外の方たちが知ってもらえるように頑張りたいと思います。ではいきます。ダンスペットボトルキャップ。
今の曲すごい楽しかったと思います。はい、よかった。じゃあ最後に、今日はお祭りなので、もっと楽しくなるようにペットボトルキャップ回収の温度を皆さん一緒に踊りましょう。イエーイ。はい、温度ってなんかこういう感じで踊るじゃないですか。だけど、ペットボトル回収の温度なので、こうやってペットボトルをこうやって拾う感じで踊ってもらえると嬉しいです。皆さんお願いできますか。はい、じゃあ皆さん